衝撃の結末、大谷翔平、ヤンキース入団にサプライズ発表。推定度志望も驚愕の金額。こんにちは。今回は話題沸騰中の大谷翔平選手に関する驚きの結末をお届けします。皆さんもご存知の通り、大谷選手はその多彩な才能で MLB 界で注目を浴びており、その活躍は今や想像を超えるものとなっています。そんな大谷選手の去就に関する情報が最近話題となっていましたが、その結末が判明しました。さて、まずは大谷選手の活躍についてご紹介しましょう。最近の WBC では、大谷選手が見せた衝撃的なプレー、2打席連発という快挙には、多くのファンが驚きを隠せなかったことでしょう。特に注目を浴びたのは、膝つきとなるスリーランホームランでの逆転劇でした。その勢いは止まることなく、大谷選手の魅力がさらに高まっていったのです。そして MLB 界でも大谷選手の存在は大きな注目を浴びていました。複数の球団が彼の獲得に乗り出し、その推定度志望はなんと274億円にも上ると言われています。その中でも特に興味深かったのは、ヤンキースが彼を獲得したという報道です。ヤンキースは常に強豪として知られており、その広いステージで大谷選手が活躍することが期待されていました。また大谷選手の才能に惚れ込んだ球団関係者は、彼の獲得を容易な決断だったと述べています。さらに大谷選手はその去就に関して秘密ですとコメントしていました。この発言が話題となり、彼のトレードが噂される一因にもなりました。しかし、その結末は誰も予想だにしなかったものでした。なんと大谷選手は先輩からの誘いを断っていたのです。これには多くのファンが驚愕し、何があったのかと疑問に思ったことでしょう。その真相は、実は先輩が大谷選手にヤンキース入団をプレゼントするためのサプライズだったのです。大谷選手は当初はそのサプライズを知らなかったため断っていたのですが、後にその真相が明かされ、彼も喜びを隠せなかったと言われています。ヤンキース入団が決まったことで、大谷選手は新たな挑戦に向けて気持ちを新たにし、さらなる活躍が期待されています。今回の記事では大谷選手の活躍、推定度志望、去就に関する情報をお伝えしました。そして驚きの結末が判明したことで、多くのファンが喜びを感じていることでしょう。大谷選手の活躍がこれからも続くことを願いつつ、彼のさらなる成長に注目していきたいと思います。動画をご覧いただきありがとうございます。この動画が気に入っていただけましたら、グッドボタン、コメント、そしてチャンネル登録もお願いします。